2月22日朝6時35分、裏櫓、気温マイナス5度、風は東の風5、6メートルというところです。寒いです。結構北かぶりですね。この辺が居心地よさそうかな。6時40分テイクオフ。チェック。ちょっとコード下がってきたな。よいしょ。キーとか言ったな、なんか今。ラインか？降りるかい？素晴らしい風です。大丈夫大丈夫。あ、
さすが軽量ハーネス、すぐ飛んじゃうね。中冬やっほいやっほいはい、トップラン入ります。やっほいおおむね良好。いい風になってきたね。ちょっとサーマルいくつから ?01 から 3.9？ 4？ まだだよ。はい、オッケーオッケー。もっと手上。いやいや、前向かない方がいいよ。後ろ向いたまま行った方がいいってば。もう。大丈夫だよ。すげえいい風だな。さすがやばい。いったー。はい、オッケー。はい。威勢がいいね。あ、それ行っちゃってるよ。左。太田さん、もう後ろ行っちゃってるよ。いや、多いとこじゃないよ。太田さん、ここ。あはははは。すげえな。あんなの初めて見たよ。トップランしました。私も出ます。あらららら。やばい。アクセル。いやほい。
ざいます。なんでよく折ってんの？あじゃあ俺も折ろうかな。よいしょ。あはは、危ね、降りれねえじゃん。帰り。意外と平気なんだよ。なんだ、浮かないじゃん。濃いね。絶好調。